そうですね、今日はすごい印象に残ったのは、まあ、毎回なんですけれども、なんかその歌詞を聞いて、その歌詞で全員がこう共通の映像が思いつく、思い浮かべることができる歌詞と、全くそれぞれが違う映像なんだけど、万人にこう全部届く歌詞、なんかすごい、なんかその辺の話は深いなと思いましたね。特にやっぱミュージシャンの方々が3人いろんなこう歌詞をこう解説してくれてて、こうなんじゃないか、ああなんじゃないかっていうのはやっぱこの番組の醍醐味なんで、今回もそこはめちゃくちゃ面白かったんで、ぜひ見ていただきたいなと思っております。